ない。すげえな、それで新作組。いや、数ある箱の中から新作組が出るんだってちょっと思ったわ。そうですね、でも自分も最初入ると思ってなかったですけどね。そうだよね、うん、でもなんかやっぱ惹かれるものがありましたね。ほう、例えばこれ言っていいかわかんないですけど、うん、ちょっと止めると個人的に話した時に褒めるようでちょっと嫌なんですけど、トメルがすごいな、箱の自分のことだけじゃなくて箱のことすごい考えてて、おー、うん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 、じゃあ怒られたくないな、これちょっとそういう話をしてくれて、うん、でなんかこういう子がいる箱っていいなって思ったんですよ、純粋に。いや、そう、トメル、そう、トメルさ、なんか私となんか前に通話した時もそうだったんだけど、なんかやっぱ個人で伸びるのも限界あるし、一人でなんか盛り上がってもなんかそれは自分がやりたいことじゃなくて、なんかやっぱ箱全体でみんなでなんかこうどんちゃん騒ぎしたいというか、みんなでこうなんか伸びたいみたいなのすごい話してて、なんかあの仲直りした後ね、あれめちゃくちゃおもろかったですよね、ねねまるは。ねねまるちゃんの素敵なところちょっとここやで、昨日なんかお姉さまとのコラボ配信でなんか微妙に止めるのことが持ち上げられて、あのねねまるちゃんに褒めていただいて、ちょっとね、あのこちらはあのすごく恥ずかしくなったので、すごく恥ずかしい気持ちになったので、ここいらでやり返しとくか。止めるがねねまるちゃんが来てくれてすごく嬉しいなって思ったのは、あのねねまるちゃんのあの行動力がめちゃくちゃすごいんだよね。ねねまるちゃんね、もともと企業税だったんだけど、そこの企業が爆発して、ね、個人税になって、で、個人税になって、あそこまで、あの、個人税でさ、2万ちょいまで伸ばすのってめちゃくちゃすごくない？でも、止めるが一番思ったのは、あの、シーソー組に入っていいのかなって思った。シーソー組に入るメリットって何なんだろうと思って。止めるみたいにさ、あの、誰かに管理してもらわないと、まあ、いろんなものが破滅していくみたいな、止めるみたいなのは分かるんだけど、あれでもねねまるちゃん今一人できてるしな、大丈夫 かなって思ったけど、多分ねねまるちゃんにもねねまるちゃんのちゃんとした考えがあるから、多分そういうところが、なんでねねまるちゃんが新素組に、あの個人を辞めて新素組に入るっていう決断をしてくれたのかっていう、なんかそこなんで選んでくれたのかっていうのが多分これからの活動で分かっていくのではないでしょうか。